どうもマットレーシングダイアンです。レイクです。はい、今回はこちらじゃん。はい、スリカ仙山さんのイベントに来てます。そうですね、結構すごいですね。ですね。また動画の方ね、いろいろとお伝えしてきますんで、またぜひぜひチャンネル登録を。でね、今回久しぶりにスネークができそうなんですよ、ちょっと予定がなかった。まあこれからね、マットレーシング7人でやっていきたいと思います。はい。まあいろいろとデコトワ系の動画上げてきますが、またよろしければご視聴お願いします。お願いします。今回のメインのトラックですが、いかがでしょうか。こんなんですね。いやここに来て、おお。バーニングじゃないですか、あれ。パクリング